はい、皆さんどうもこんにちは、ひろしの隠れ家です。山形県で暮らす40歳私ひろしの趣味や生き方を晒す、そんなチャンネルになります。今日はですね、久々のウイスキーラバーシリーズということでですね、私ひろしの趣味である、後ろにあるようなウイスキーをねちょっと紹介していくコーナーなんですけれども、今日はですねちょっとこちらあるものがね届きました。あるものをですねちょっとあるオークションで落札しました。そのあるものをこれからねちょっと開けていきます。早速ですね開けていくんですけども、何が出てくるかというとですね、ちょっとすごいですね、実はオークションで500円もいかないぐらいで落札したものですね。さあ何が出てくるか、こちらです。今日の紹介するのはこの、またねこの黄色の素敵な箱に入ったこちらです。カティーサークですね。カティーサークをね買いました、オークションで。確かね320円ぐらいで買いました。すごくお安くね買いました。しかしですね、これただのカティーサークではね実はないんですよ。見てください、このね、見えます、わかりますかね、このちょっと古びた感じのカティーサーク。これちょっと開け、超すごい、いやかっこいい、やっぱりもうだいぶちょっとね、うわー見てください、このほこりな感じ、わかりますかね、結構なやれ感、だいぶカビというかね、見てくださいこの感じ、要は古いカティサークなんですね。さあ開けてみます。わあこれだいぶ見てください、いい感じですね、これわかりますかね、だいぶボトルもちょっとサビが入ってて、なんとですねこのカティサーク、ここ見てください、ウイスキー特級と書いてますね。特級時代と呼ばれるウイスキーなんですよね。この特級って書いているのが1962年から1989年までに発売されたウイスキーにはこのウイスキー特級というマークがついてます。なのでこのカティーサーク、まあ、少なく一番最後の年が1989年なので、今2019年、少なく見積もっても30年前のウイスキーになります。これをねちょっとぜひ飲みたいなと思って、まあ、安かったのでね買ってみました。開けました、カティサーク、いいですねこれ、わかりますかね、この年代物というか、さまあ本当にね最低でも30年前、もう本当に30年前から57年前のお酒になります。多分そこまで古くは、57年とかそこまで古くはないと思うんですけど、30年から33年前ぐらいのものなんじゃないかなと予測します。でね、今のカティサークがこちら、まあ、さほど変わってないんですけども、ね、ちょっとやっぱり分かりますかね、この違い、こっちには特級と書いてます、こっちには特級と書いてます。これですね、これをねちょっと飲み比べたいなと思ってね買ってみました。でカティサークっていうのは、1923年に誕生しまして、快速船のカティサーク号が由来になったお酒になります。でここはそうですね、これがカティサーク号ですね、これが由来になってます。でキーモルトの方が、グレンロセス、マッカラン、ハイランドパークなどをブレンドして作られているそうです。やっぱりね正直ね、この今ねマッカランとかハイランドパークとかグレンロセスって高いし、原酒があんまりないんですよね正直。なので今のカティサークってそこまで、ね、マッカランとかハイランドパークとかグレードスとか、はい、本当に入ってるのかなと、まあ入ってても相当若い原酒が入ってるんじゃないかなと思われるんですが、このねもう30年以上前のカティサーク、こちらのねキーモルトは実はすごく期待ができるんじゃないかなと感じてて、まあ、30年前というと結構、ね、ウイスキーも冬の時代というか、あまり今ほどその
売れてない時代だったので結構いいマッカランだったりハイランドパークだったりクレーマスが使われているんじゃないかなという期待を込めてね買ってみたんですけれども、まあこれは飲んでみないとわからないんですけど、これをねぜひ飲んでみたいなと思います。はい、それでは早速先ほどのねカティサークの特急を開けてきて飲みたいなと思います。おお、だいぶ口はやられてますね。はい、そしてですね今のカティサークも受けてみたいなと思います。色ですね、色はこんな感じでどうですか。あまり変わりはないですね、色味は。それでは早速新しいちょっとカーティーサークから飲んでみたいな。うん、はい、次はこっちの古い方の特急時代のカティサークをね飲みたいなと思います。ああ、うん、正直ね全然違う味がします、味わいがしますね。なんだろうこれ、こちらのですね、若いというか最近のカティサークはですね、少しやっぱりね若い香り、あとちょっと麦汁の香りがやっぱりすごくて、本当にあのよくウイスキーのベイビーちゃんの香りがします。味もねやっぱりちょっとツンツンしてるような感じで、やっぱり若い原酒を相当使ってるんだなという印象です。そしてですね、こちらの、特急時代のカティサークなんですが、こちらはねなんか香りがやっぱりこう熟成感があるというか、少し甘さもありながら、うん、醤油味噌のようなちょっとこう本当に熟成された香りがしてですね、味わいも結構ねこっちの方がコクがあるというか深みがありますね。カティサークってもともとやっぱりこうマイルドな感じのウイスキーなんですけれども、結構ねやっぱりねこの特急時代のカーティーサークはすごく熟成感があってとてもね美味しいです。はい、ということでですね、今日のヒロシの隠れ家はですねこちらの、カーティーサーク、こちらをですね飲み比べしてみました。でこっちのねやっぱり特急時代1989年以前のパティサーク、こちらをね飲んでみました。とてもね美味しかったです。はい、ということで今日のヒロシの隠れ家はこれまでです。ではまた。